日清のラーメン屋さん、フライパン一つで具材を入れて手軽に調理、博多風豚骨極細ストレート麺ですね。はい、はい、この野菜炒めていきましょうかね。あと半額になってた戸村の焼き豚もあるんでね、人気商品600円ぐらいが半額で300円ぐらいですね。はい、焼き豚切りました。このままでもうまそうっすね。炒めていきます。はい、焼き豚を炒めてます。はい、このままでも全然美味しそうですね、混ぜて。はい、いい感じに焼き色がついてきたので、この白菜を適量入れましたね。あ、これそっか、玉ねぎもありますね。玉ねぎと白菜だね。玉ねぎが見えなかった。はい、2人分、水を750入れます。750ですね。もうちょっと入れます。はい、追加で250入れます。はい、これは沸騰したら麺を入れます。ちょっと強火にします。はい、はい、煮立ってきてはいますが、まだ沸騰してないのでこのままです。はい、まあポコポコしてきましたね。はい、はい、煮立ちましたね。では2人分の麺を入れます。はい、ここから1分半みたいですね。はい、はい、1分半煮るみたいです。1分半ですね。1分半経ちました。火を止めてスープを入れます。はい、はい、止めました。はい、スープ入れてきます。これがスープです。今入れました。あと混ぜていきます。はい、はい、どんげよ。いただきます。はい、うまそう。うまそうやね。どんげよ。味がいい、味がいい。いいはずね。焼き豚食べてんの。いや、白菜も。どんげ、おいしい。柔らかくておいしい。俺も食べるわ。おがなと調理にちょうどいい。はい、完成しました。うまそう。あ、うまい、これ。ねえ。うん。マジで濃いわ。濃いやろ。うん。マジで薄いしていいぐらい。うん。チャーシューから旨味が出ちゃったろうね。うん。チャーシューちょっと入れるよ。チャーシュー。うまい。優勝や。メガネもこもってね。うん、うまい。虫に合うわ、豚骨は。うまい。アメさんに頼んでおけちやっとよ。つで来て、やっと。ね、美味しかった。最高。最高やったね。